98カ国地域を対象に行われ、新型コロナウイルスの対応ランキングというものが発表されました。海外渡航情報で新しい動きがありましたので、そちらお伝えさせていただきます。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今回は新型コロナウイルスへの対応ランキング、日本は何位、タイは何位、トップはどこの国、最下位はどこの国という話をさせていただきます。それ以外にもタイの規制緩和情報ですとか、海外渡航に関しての最新情報などをお伝えしていきます。今回お伝えする情報は、まず1つ目としてタイの現在のコロナの状況、そして2つ目にタイでの規制緩和情報、そして3つ目が海外渡航に関しての最新情報、4つ目は新型コロナへの対応ランキング、こちらが発表されましたのでお伝えさせていただきます。世界やタイや日本のコロナの状況、また海外渡航事情がわかると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外情報とか旅の情報、また出入国に関しての最新情報などもお伝えしています。どんどん変化していく海外渡航事情、最新情報を追いかけていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。あと Kindle で780日かけてほとんど陸路で地球を一周した旅日記を出してますので、こちらもよろしくお願いします。それではまずはタイの状況から。こちらは1月29日バンコクポストからになります。1月29日金曜日にタイ政府は802件の新規感染者数であったと発表しました。この中で強制的な検査によって692件が見つかっていて、また病院によって発見されたのが89件だったということです。この新規感染者、どこで見つかっているかということなんですが、強制的な検査692件のうち、サムットサコンで686件、バンコクで3件、ノンタブリサケオラヨンでそれぞれ1件ということなんですね。また病院で確認された89件のうち79件がサムットサコン、7件がバンコク、2件がアユタヤ、1件はアントンということでした。ということでですね、全体で見ると金曜日に発見された802件の新規感染者のうち765件がサムットサコンで発見されているということなんです。ですので発見されているほとんどの新規感染者はサムットサコンに集中しているということになるかと思います。そのようなことからもタイはサムットサコンを集中的に1日1万人単位で強制的な検査をしているということになると思います。この状況なんですが、昨年の11月頃のスロバキアにちょっと状況が似ていると思いまして、スロバキアは新規感染者が急激に増加していたんですが、11月に国民全員に対して一斉に検査を受けるように、そのような指示を出して国総動員で検査をしたんですね。そして発見された人を次々と隔離していき、新規感染者が一気に減っていったんですが、それと同じようにタイもサムットサコンからの出入域、それを制限してある程度サムットサコンを隔離することにより、またサムットサコンの人たちに対して集中的に検査をすることによりコロナの封じ込めを図っているスロバキアが昨年末に取った作戦と少し似ているなと思いました。それでは次はタイでの規制緩和情報になります。先ほども見ていただきましたように、新規感染者はサムットサコンに集中している状態であります。ですので他の地域はある程度大丈夫になってきたということで、規制緩和が進められてきています。こちらに書かれていますのはバンコクとパタヤに関してなんですが、タイ政府は規制を一部緩和することを発表しました。バンコクは午後11時まで店内飲食が可能になりました。またパタヤではバーなどにも営業再開が許可されました。タイ政府はですね、新型コロナウイルスの感染リスクというのを県ごとで区分しているんですね。最も感染リスクが高いとされる厳重な高度管理地域に関してはサムットサコンのみになりました。最も感染リスクが高いということで指定をされていたバンコクなど4県は高度管理地域というレベルにレベルが引き下げられました。またパタヤを含むチョンブリー県など20県は管理地域ということになっています。そして最も感染リスクの低い注意地域に関してはプーケットやチェンマイなど35県となりました。新型コロナウイルス感染症対策センターの報道官は、感染状況が落ち着いてきたことで多くの県でのレベルの引き下げを行い、それに伴い規制も一部緩和すると話したということです。こちらに危険区分の詳しい内容が載っていますが、ご興味のある地域ご覧いただければと思います。一番上ダークレッドというところがサムットサコンのみになってます。またその下のレッド地域がバンコク、ノンタブリー、パトゥムターニー、サムットプラカーンになっています。またオレンジの地域にカンチャナブリーやチョンブリー、またアユタヤなども入っています。そしてずっと下の方に行って一番危険度が少ないというところにチェンマイとかチェンライやプーケットなどが入っています。
バンコクでの規制緩和に関しては、これまで飲食店では午後9時までと規制をされていたんですが、その店内飲食時間が午後11時までと延長されました。ただ、店内でのアルコール類の提供はまだ禁止ということです。また、パタヤではバーやパブなども午後11時まで営業が許可されて、アルコール類も同じく午後11時までは提供可能となっています。それではもう一つの規制緩和情報なんですが、こちらはアジアトラベルノート11月29日、タイの国鉄運休中の普通列車など26本を再開という記事になります。タイの国鉄は現在コロナのことで規制をかけていた運休中の普通列車や近郊列車の一部を2月1日より再開すると発表をしました。通勤や通学など乗客たちの需要に応えるもので、一部列車は発着駅を変更しての運行となりますということです。再開される路線に関してはこちらにずらっと書いてありますが、ご興味のある方はこちらご覧いただければと思います。それではですね、海外渡航情報で少し新しい動きがありましたので、そちらお伝えさせていただきます。1月28日アジアトラベルノートからなんですが、 IATA という国際航空運送協会という団体があります。こちらはたくさんの航空会社が登録している団体で、航空運賃とかチケットの発券ルールなどを決めている、そういった団体になります。そしてこの IATA が少し動きを見せたんですが、ワクチンを接種した人には隔離なしでの渡航を認めるように WHO に要望を出したということなんですね。 IATA の意向としては、各国が渡航制限を緩和するためには WHO がワクチン接種後における海外旅行の安全性について承認することが不可欠であると話しているということです。そして IATA がトラベルパスというアプリを開発しているんですが、このトラベルパスというものなんですが、どういったものかと言いますと、こちらに図がありますが、トラベルパスはアプリなんですが、そのアプリの中にそれぞれの人たちのパスポート情報、またコロナの予防接種の履歴やコロナの検査結果なども記録されるんですね。そうすることによって政府であったりとか航空会社であったりとか検査機関はコロナに関しての渡航者の情報を一つの ID として管理することができるようになります。またそのアプリを使うことによって予防接種や検査などの虚偽申告を防ぐことも可能としているということです。ちなみに渡航者はこのアプリを使ってモバイルでの QR コードを提示することで、自分はワクチンを接種していますよ、そしてコロナ陰性ですよということを証明することができ、出入国が可能になるということです。トラベルパスに関してはこちらの動画でも詳しく話していますので、よければご覧ください。それではこの IATA の主張トラベルパス、この話は進展していきそうなのかどうかということなんですが、すでに中東の航空会社の3社、エミレーツ航空、カタール航空、エティハド航空、またシンガポール航空やブリティッシュ航空などがトラベルパスの試験導入を決定しているということです。またこのトラベルパスは3月中に運用が開始される予定だということです。前回の動画でもお伝えしましたが、ワクチンの効果がだんだん明らかになってきている状況でもありますので、ワクチンを打ったら入国できる、そういった国も少しずつ増えてくると予想されますし、海外に行くにはワクチン接種が必要、そういう時代になってくるのかもしれません。それでは次なんですが、新型コロナウイルスの対応ランキングというものが発表されました。調査は98カ国地域を対象に行われ、感染者数や死者数、検査数など6項目を評価したということです。まず気になるところ、タイは何位だったでしょうか。皆さん何位だと思いますか。タイは98カ国中4位でした。それでは日本は何位だったでしょうか。日本は45位でした。それではですね、他の国々なんですが、首位がニュージーランドになっています。国境を封鎖したことと、早期に厳格なロックダウンを実施したこと、また徹底的な検査によって新型コロナウイルスをおおむね水際でせき止めることができているということです。2位以下に関してはベトナムが続き、その後台湾、タイ、キプロス、ルワンダ、アイスランド、オーストラリア、ラトビア、スリランカの順で続いています。それでは最下位はどこの国だったかというと、最下位はブラジルでした。僅差でメキシコやコロンビア、イラン、アメリカが続いています。ブラジルに関しては新型コロナウイルスによる死者が21万8000人以上で、アメリカに次いで2番目に多い状況になっています。ブラジルでは新型コロナウイルスの脅威を軽視し、マスク着用をバカにしてロックダウンに反対して新型コロナウイルスが蔓延してしまったということです。
ちなみに中国に関してなんですが、検査に関する公開データが入手できなかったため、今回の調査からは除外されているということです。こちらを見てみますと、日本は45位ですが、近くにいますのがスウェーデンが37位、またドイツが55位というような、そういった国が近くにいるようですので、日本のコロナ対応ランキングの評価に関してはヨーロッパに近いところがあるのかなと思います。タイはニュージーランドやベトナムや台湾に続いて4位ということで優等生ということになるかと思います。あと気になるのは韓国が20位に入ってますが、韓国も結構しっかりとした対策をしてますので、国民がアプリをダウンロードしていたりとか、またコロナウイルスに感染している人が発見されたお店、そういったところに自分がいた可能性があれば携帯のアラームが鳴ったりとか、アラームが鳴った人は PCR 検査を受けに行かなければならないとか、そういった管理体制も結構徹底しているところもありますので、同じような寒い気候下でもしっかりとした対策を取れば、日本も韓国のように新規感染者をある程度抑えていくことができるんじゃないかと思われます。いかがでしたでしょうか。今回は世界のコロナウイルスに対しての対応ランキング、またタイのコロナの状況ですとか、規制緩和情報、そして2021年はトラベルパスのアプリを使った海外渡航、こういったものが可能になっていくかもというような、そういった情報をお話しさせていただきました。日本も新規感染者数がまだ増えている状況ですが、なるべく早く新規感染者数が少なくなっていったらいいなと思います。皆さんも油断することなく健康に気をつけて免疫を保って良い日々をお過ごしください。いつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、良ければぜひチャンネル登録お願いします。動画ご視聴ありがとうございました。